清水はじめ。NPO 法人四国の道路サポータークラブが18年前から毎年行っている高松打水大作戦です。会場の高松市サンポートには昼休みの会社員や幼稚園児らおよそ200人が集まりました。今年は1トンの井戸水が用意され、参加者らは洗面器を使って一斉に地面に水をまきました。打ち水をする前に 37.7 度だった地面近くの温度は 35.3 度まで下がりました。ひんやりして楽しかったし、妹たちも楽しんでたみたいでよかったです。涼しくて楽しかったです。こんなに効果出るなんて思ってなくて、すごい今びっくりしてます。